今日はですね、相性の話をするんですけど、カーシー博士のプリーズアンダースタンドミー2よりメイティング、まあ、これをパートナー選びとしました。はい、はい、ヘルマン・ヘッセはこう言います。私たちは互いに同じになるためではなく、相手を認め、相手を見ることを学び、ありのままの姿を尊重するためにあるのだと、はい、ヘルマン・ヘッセは言いますと。さて、このパートナー選びには様々な要素が関わってきます。住んでいる場所、誰と出会うのかが大きく左右します。同時に年齢、人種、宗教、教育レベル、恋愛関係の可能性のある相手の種類にそれが影響してきますよと。確かになんか考えたことあります？バチーンって会う人が日本のどこかにいるかもしれない、はい、けどそういうふうにはできてないんですよね。必ずしも人間はバッチリ会う人と出会うようにはできていない、はい、当然ですか、そんなの、はい、そういうのそうだよねとかっていう、ああ面白いっていう感じはしない、はい、今の文章に、はい、なるほど、はい、人によっては、はい、社会の地位の義務を果たしたり、家族の期待に応えたり、経済状況を考慮したりしなければならないこともありますと。そして確かに外見っていうのは、はい、私たちを特定の人々に魅力的に映らせて、魅力的に見えるようにして、同時に私たち自身も特定の人々のそういう外見から魅力を感じるようにできていると、はい、しかしパートナー選びに関わるもう一つの要素として、まあ、いつもこのやっている気質ですね。でカーシー博士の言う気質というのは、今ここの動画に出ている NF、SJ、NT、SP の気質が関係してきますよと、はい、カーシーは特にこの4つの気質を挙げて、はい、この4人、はい、この4つの中に4人ずついるんですけど、はい、それはあまり、なんていうんだろう、変わらないみたいな、まあ、大きな枠では一緒、大きな枠では一緒、はいはい、っていう捉え方をしています。結局のところ、あの人は私のタイプだ、タイプじゃないっていう時、それは何を意味してるんでしょうと。人によってはただ外見のことを言ってるだけかもしれない、はい、身長とか体重とか特定のものを好む傾向もあるでしょう、はい、まあ、背が高い人、はいはい、低いちっちゃい子が好き、はい、グラマーな人がいい、はい、いやスレンダーがいいとか、はい、いろいろありますと、はい、しかしより多くの場合、私のタイプっていうのは、はい、外見だけじゃなくて、その自分たちが惹かれやすいある特定の種類の人間を指しています、はいはいはい、人は昔からデート相手の人格類型を特定しようと試みてきたよと。星座占いの曖昧なサインから性格の手がかりを探したり、寡黙で頼りがいのあるタイプとか、はい、隣の家の女の子みたいなタイプ、はい、幼馴染ってことですかね、とか紳士とか、うん、パーティー好きの女の子、はい、といった通俗的な分類を生み出したりしてきたが、人々は直感的に性格スタイルがパートナー選びにおいて重要な役割を果たしたことを知っていますと。そこでまずこの気質の理論としては、この気質同士、今ここに4つ出ているこの気質同士がどうやって惹かれ合うのかと、はい、そして職人気質、これアーティザンですね、 SP、はい、保護者気質とあるのはこれは SJ ですね、はいはい、で理想主義者、これは NF、うん、で合理主義者 NT が一緒に生活していく上でどのようにやっていくのでしょうかと、というところで、はい、アトラクションという章に入ります、はい、アトラクションって意味分かります？分かんないですよね、よくディズニーとかで、はい、次あのアトラクションとかって、はい、そのイメージが出ます、はい、アトラクションって言います。でアトラクションって出て、はい、調べると魅力、ジャックの引くと書いて、要は引くもの、はいはい、と出ました、はい、要は引き寄せ合うとかがアトラクションという意味ですね。冒頭で強調しておきたいのは、魅力を感じる相手に正解も間違いもないと、はいはい、僕のことを好きになってもいいんですと、ハゲでデブでも、相手目線、相手目線で言ってますよ、はい、モテませんでしたけど間違いじゃないよと言うじゃないですか、はい、あいつとどこがいいのって、はいはいはい、言うなと、はい、俺のことを好きになってもええやないかって、はい、僕のことを好きって言った時に、はい、今のどこがいいのって言った
中学校時代のヤンキー女子に言ってます、はいはい、すいません。個人差があり、どんな気質の人でもどんな人にも惹かれる可能性があって、その理由は様々だと。でもまあカーシー博士は言います。40年以上にわたる人々の観察を1956年からずっとやってきたと。この恋愛感情っていうのはランダムで無差別ではなく、明確なパターンと頻度をかなり明確に示していると。言い換えれば、特定の気質を持つ人は、はい、特定の別の気質を持つ人に惹かれやすい傾向があって、もし何らかの理由で結婚生活がうまくいかなくなったとしても、また再び同じような人を好きになって、はい、結婚する可能性が高いと。で、気質と相性、惹かれ合う相手は誰かっていうところなんですけども、はい、ではどの気質同士が最も惹かれ合うのでしょうかと、はい、カーシー博士の研究です。昔から言い伝えられてきた知恵には、一見矛盾しているように見える2つの原則があります、はい、まず1つ目は、ライズアタラクツライツ、類は友を呼ぶです、はいはい、趣味の類似性などをもとに相性を見極める結婚相談所の登場がこれを裏付けています。で、2つ目はオポサイツアトラクト、正反対のものが惹かれ合うです、はい、一見正反対に見える人同士でもお互いの欠けている部分を補完し合うことで強い関係を築ける可能性がありますと。どちらもこの2つ相反するものは、はい、どちらも一見理にかなっており、支持者も両方ともいます、はいはいはい、類は友を呼ぶ派は、似たような趣味や価値観を持つ者同士の人が一緒にいて楽で理解し合えるだろうと考えると、はい、正反対のものが惹かれ合う派は、ユングが唱えたシャドウという神秘的な概念を持ち出しますと、はい、シャドウというのは自分が持っていない、あるいは発揮していない自分自身の一部を投影したもの。つまりこの正反対の人に惹かれるのは、はい、自分の中に否定され置き去りにされた、はい、あるいは生きていない部分を相手に求めているかのようですと、はい、この見方では私たちはパートナーに類似性ではなく、むしろ補完性、つまり正反対の存在によって自分自身が完成させることを求めているのかもしれませんと、はい、類は友を呼ぶ、正反対のものが惹かれ合うといった概念、はい、これは、まあ、言い換えますと類似性と補完性の考え方は、性格スタイルがしっかりと定義されている場合により有効なものとなりますと。気質理論で考えると、類は友を呼ぶというのは次のようなことを示唆しています、はい、陽気で活動的な職人気質 SP は他の職人気質 SP に惹かれる。世話好きで責任感の強い保護者気質は SJ、はい、他の保護者気質 SJ に惹かれる。情熱的で理想主義的な理想主義者 NF は他の理想主義者 NF に惹かれる。冷静で論理的な合理主義者 NT は他の合理主義者 NT に惹かれると、はい、いやでもこれカーシー博士いやって思うのは、はい、ここの動画に、はい、違うのかな、 NF で来る反対意見って、はいはい、みんな NF だよなって勝手に思ってるんですけど、ね、はいはい、NF のことをディスったりするからじゃないですかでは、この、まあ、これは単純でしたねと、はい、類似性については、はいはい、では補完性の方、はい、正反対のものが惹かれ合うっていうのは今言ったみたいな単純なものではないと、はい、では気質理論における正反対とは何かを明確にしましょうと、はい、これまで説明してきたように4つの気質には2つの軸がありますよと、まあ、ここに挙げてます。言葉の使い方、 S が具体的な思考、はい、N が抽象的な思考と、ツールの使い方、ツールっていうのはまあ考え方ですかね、ツールの使い方、道具、はい、協調的なのが SJNF、はいはい、共同組合ですね、はい、で実利主義者、はい、功利主義者がSPNT で分類されていますと、はい、でこの表がそれをまとめたものです、はい、厳密に言えば気質同士が正反対になるのは2つの思考性、言葉の使い方とツールの使い方の両方で異なる場合、つまり具体的な言葉の使い方と抽象的な言葉の使い方、はい、
協調的なツールの使い方と具体的なツールの使い方で正反対になります。はい、なので、SP の正反対は NF であり、はい、SJ の正反対は NT ということになると。はい、そして正反対のものが惹かれ合うのであれば SP は NF、SJ は NT、はい、っていうことになりますと。しかし多くの結婚をカーシャ博士が研究してきたが別の物語を語っていると。観察によると最も頻繁に見られるカップルの組み合わせは SP 職人気質と SJ の保護者気質だと。これは全く類は友を呼ぶでも正反対のものが惹かれ合うでもないと。これは興味深い組み合わせだと。 SP と SJ の関係は類似性と補完性が組み合わさったものだと考える。はいはい、職人気質と保護者気質、 SP と SJ ですね。はい、これは具体的な思考や言葉遣いを共有しているが目標達成のための行動様式が異なっている。はい、職人気質は実利的に道具を使うことを好み、保護者気質は道徳的に協調的な方法でツールを使いますと。はい、うん、NT 合理主義者と NF 理想主義者の結婚パターンも似ているが、この人口の大部分をカーシー博士は、SP と SJ が占めていると考えているので、はい、あまりこの NT、NF の結婚パターンは明確になってないと。はい、合理主義者と理想主義者は出会う機会があればお互いに惹かれ合う傾向が最も強いですと。しかし潜在的の結婚相手のおよそ 85% が SJ、SP であるため理想主義者と合理主義者はどちらかの具体的な気質を持つ人と結婚することがよくあると。それでも合理主義者と理想主義者がお互いを見つけるのも難しいが NT と NF の結婚の頻度は注目すべきものであり、SP や SJ の結婚が失敗に終わった後の再婚においては NT、NF の組み合わせが多く見られますと。 NT、NF の結婚は類似性と補完性を兼ね備えている。2つの気質は抽象的なコミュニケーションを共有しているが目標達成のツールの使い方がで違いがあって、理想主義者は対人関係での協調、はい、合理主義者は機能的な実用性を重視しています。面白いことに類似性と補完性を組み合わせても反対の形では同じように強い魅力を生み出せないようだと。表で縦ではなくそれは横に組み合わせた場合だと。例えば SP、NT のカップルは、はい、どちらも道具の使い方、はい、実利主義という点では似ているが、うん、コミュニケーションの気質、職人は具体的、合理主義者は抽象的で異なっている。するという言葉ですね。同様に SJ、NF のカップルは目標達成のための協調的なスタイルを共有しているがコミュニケーションのスタイルが異なると。はい、で SP、NT、SJ、NF のカップリングは先に挙げた SP、SJ、NT、NF より頻繁に見ないと。これは性格を構成する上で具体的か抽象的かという次元がいかに重要であるかを裏付けている。言い換えると抽象的なコミュニケーションと具体的なコミュニケーションは人間の才の中で最も重要であり、いわば最初の区切り線だと考えても過言ではないと。そのため具体的な気質な人と抽象的な気質の人、 S と N の人がある程度理解し合える人に惹かれるのは不思議なことではないと。もちろん表現力や内向性の違いなど相補性、まあ、補完する要素は他にもあるが、 SP 同士や NT の NF の違いなど全ての場合の組み合わせを細かく考えるのは4つの気質レベルで容易に観察できるパターンを見落とすことになりかねないと。結局のところ人間同士の惹かれ合いを説明する鍵は思考や言葉遣いの類似性と目標達成のための道具の使い方という相補性にあるようですとカーシー博士は言ってます。はい、体調は SP だという自覚なんですけど、はいはい、パートナーはこの4つの気質で言うとどこだと推察されますか？ NF。 あー、なるほど、はい、全くの逆のパターンですか？はい、このクロスパターン、はい、僕は
パートナーのことを SJ だと思っていて、はいはいはい、あまりカーシー博士が合わないよねって言ってる言葉が通じないって話ですよ。縦線ここも言葉が通じないじゃないですか、はい、そういう感じなのかなって。だからこうなかなかダメだって話じゃなくて、はい、なかなか繋がらないみたいなことじゃないですかっていうのはあるのかな。だからすごいね、向こうが僕に合わせてくれてる感じです、はい、SJ 味を感じます、はいはい、保護者ですからね。保護者ですね、はい、子供が3人な感じです、はいはい、